十字架にかかってくださったことを覚えて行うものです。私たちの教会ではどこの教会の方であってもイエス様を信じて洗礼を受けていらっしゃる方、洗礼を受けたいと思っていらっしゃる方はこの式に加わることをお勧めしています。ですからイエス様を私の救い主、僕の救い主と信じて洗礼を受けていらっしゃる方、また洗礼を受けたいって望んでいる方、希望していらっしゃる方はこの式に加わってください。では最初にお祈りをさせていただきます。愛する御深き天の下の神様、今日も私たち一人一人をあなたの御前に集めてくださりありがとうございます。主、どうぞお御前のパンと黒酢を豊かに祝福し、御体と御血潮の恵みを私たち一人一人のうちに豊かに表してくださいますように願いいたします。この時を感謝してイエス様のお名前を通してお願いいたします。アメン。それでは、共にご一緒にお祈りのことを持ってまいりましょう。何か悪いことをしてしまったことがあったら、今神様にごめんなさいってお祈りをしておいてください。イエス様の名前を通してお祈りいたします。アーメン。聖書の御言葉を読ませていただきます。イエスはパンを取り祝福して後これを裂き彼らに与えて言われた。取りなさい、これは私の体です。それではイエス様の御体をご一緒に取りましょう。イエスは言われ彼らに言われた。これは私の契約の血です。多くの人のために流されるものです。イエス様の御血を共にいただきましょう。
愛する御神き天の神様、この聖書の恵みを心から感謝いたします。感謝を持って皆をあがめ、尊き主イエスキリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。